こんにちは大好きテレドラマプラスお姉ちゃんです妹です今日は特別な日なんです何何の日ですか猫ちゃんの誕生日でーす <laughs> <laughs> じゃなくて妹さんの誕生日でーすイエーイ行 <laughs> <laughs> っちゃった私嫌いから。<laughs> でも、そうです。うん、じゃあ、ケアはどこに行きますか。どこかに行きたいですか。うん、カラオケに行きます。日本のカラオケ。はい。ええー、はい、バンコクもある。あると思う。ええ<ー>、<laughs> 行きたいな。カラオケ。うん、じゃ、最後にカラオケ行ったのはいつ?。多分、二三年前。三 <laughs> <laughs> 年前。うん。沖縄で歌った。 私も2年前、韓国人の友達と行ったかな。じゃ久しぶり、うん。久しぶりですね。じゃどんな曲歌いたい今日は,今日はいつも歌ったのは、世界にひとすだけなの花。 歌がいつもあるでしょうん、うん、もしこのカラオケはなかったらダメですねうん、ダメ絶対ある <laughs> じゃあお姉ちゃんは何か歌いたいですかうん今の曲ですね今最,最,、うん、最近の最新の最近の曲平成ジャンプの声をするんだ <laughs> あるかな <laughs> ないと思います <laughs> ない、ますな絶対ないよ <laughs> そうじゃああるかどうか見に行きましょうああじゃあきう行きましょう行きましょうじゃあ今はマイコーシーツッコミ39にいますで今日はカラオケですよねああはい

予約が必要です普段は日本人が多いそうです平日は1時間1人100バスですよ食べ物はたくさん選べます注文するかしないかどっちでもいいですがもし1人はランチセットを注文する場合その人がカラオケ1時間無料になります食べ物を注文したら行きましょう お店にはたくさんの部屋があります。一部屋は5、6人入れると思います。ちょうどいいです。早速、妹さんが歌いたい1曲目を歌いましょう。ようやく 時はジョインサーのものでボタンがすべて日本語です英語は全くありません日本語がわからないと難しいと思います日本語がわかる人はいい機会に日本語を練習できますよね最新の曲がどんどんアップデートしてきますが今日はお姉ちゃんが歌いたい平成ジャンプの新しい曲がありませんまあ古い曲を歌ってもいいです ものの mv があります歌詞は漢字があって上に振り仮名がありますから読み方の練習をしましょうジャーニースだったら MV がなくてランダムの MV が出てきます。ジャンプの国を歌をい続きましょう 疲れたら、食べてもいいです。今日は2時間歌いますからゆっくりでいいです,いす注文した食べ物は洋食でピザサ,サラダ フライドシキンですおいしかったですよ。飲み物は飲み放題ではありません。<music>

オフィシャルヒケダンデスムサウナ」など歌いました j p o p のフェアノだったら2時間で足りないでしょうでは最後の曲にたどり着きます 疲れたー。声が出ない。はい、モネちゃんの歌がなかったよね、うん。最新の曲は。四月までです。はい。でも良かった。やっと。日本の歌を歌います。じ <laughs> ゃ<ー>。あまた日本に。歌いましょう。はい。<laughs> お誕生日。おれ。お